こんばんは。寒いですね。まだ寒いですよ、はあ。なんか、夜になるとちょっと本当に、あの、日本は寒くなってくるで、はあ、で、まあ、あれですね、ちょっと、タイのビデオって面白いですよね、やっぱり。で、いろんな CM あって、たくさんこう、やっぱりタイの人が見てる CM って面白いんじゃないか。 で、で、その中からこう、ちょっと、あの、探してきてもらいました。なんか、あの、やっぱり面白いやつはたくさん人見てますよね。だからちょっと、それも見てみたいなと思います。じゃ、ちょっと今日も見てみますね。えなん、なんのシーンこれ。なんかい、いきなり出てきた<わ> <laughs>

聞いてないんじゃない生きてますよね。生きてます。ここなんかエビみたいになんかこう <laughs> 気持ち悪いでよ、ね、<laughs> エビにしか言えないんじゃないああ、<笑><笑>なんかこう気持ち悪いですよね。<laughs> い。 あすごい、なんか、巣に戻ったんですね、家に。ブラザーって。兄弟って。どうしたんだみたいな。これ、みんな死ぬってパターンだかもしれないでこれ。巣に帰ったら。<laughs> <laughs> かわいそうですね。進化エグいですね。なんか今<イ>。うらばい。ゆ <laughs> だ <laughs> またこう、いっぱいこう、ブラザー兄弟って、って、触っちゃダメなんですよね。<laughs> <laughs> どう,やっ <laughs> うわー、すごいなんかこう、気持ち悪いですよね。ん <laughs> みんな見ちゃうんですかこれ。<laughs> やっぱ、すごい。あの、たくさん見てたんですね。いっぱい人。<laughs> なんでこれ、 ああ、なんかこう、見たくなる気持ちはわかりました。<laughs> すごい、いっぱい最後、もう全滅でしたね。なんか、最後、お家で。兄弟が。なんか、でも、かわいそうですよね。ちょっと。まあ、家食べるから仕方ないですけど。なんか、でもあれですよね。なんかこう、足がリアルでしたね。足がこ、こんな感じ。なんか、エビにしか見えなかったんですけど。 タイの人エビ好きだから、ちょっとあんまエビにしか見えないとかって言ったら、みんな食べられなくなったらダメだから <laughs>、ちょっと言わないですけど。エビに見えましたね <laughs>。面白い見れました <laughs>。やっぱ、よく作り込まれてますよ。なんかもっと面白いなんかこう、やつあれば、ちょっと探してみたいなと思いますね。やっぱ、たくさん見てるのは面白いですね。 えっと、327万人見てますから、タイの327万人の人がこうって見たんですね、これ。ああ、ああ、死ぬ、死ぬまでこう見たんですね、こう。あ、触っちゃダメみたいな。<laughs> 面白かった <laughs>。また、じゃあちょっと面白いやつあれば、紹介してください。ありがとうございました。田ー君です。